トシェーツイエーのイエーイ。今日はですね、デイ7、股割り180度開脚への道ということでですね、はい、7日目です。はい、股割り180度開脚やっていきたいと思います。はい、で、椅子を使います。これ椅子2つ、はい、と、あと動く椅子、これ動く椅子、はい、用意して、はい、いきます。ここでこうやって、このつま先、これポイントですね。寝るバージョンと立つバージョン、はいはい、両方これ股割りになりますんで、はい、両方いきます。はい、まずはつま先立ってますね。はい、これではどんどん開いていきます。はい、こうやってぐーっと、ほら椅子が勝手に移動する。はいはい、いいっすねーと。はい、こうやって今つま先が立ってます。はい、さらに開く。はい、まだ立ってますね。はい、これもう非常にきつい、もうかなりきてます。はい、こっちもきてる。はい、両方きてる、この辺もきてます。はい、で、このまま、はい、このままこの補助を外す。はい、かなりきてます。はい、かなりきてる。でもこのままキープ、キープです、キープ。おお、きてる。おお、はい、このようにほらほら、どんどんきてる。だからつま先今立ってますね。はい、おーし、はい、で、おお、痛い痛い、おーし、はい、今度はこのようにここで、はいはい、はい、今のだとこうやって開くんですけど、まあ寝ちゃってるというか、はい、つま先は立った状態でこうやってこのまま行った場合はこうやって座ったことになって180度になってないですね。ここになってないですね。はい、ですのでまだ全然これじゃダメということですね。はいはい、で今度は、はい、ちょっと椅子もうちょいこっちです。はい、これでこうして、はい、こうして、はい、もう一回いきます。はい、今度はつま先を寝てるバージョンです。はい、いきます。はい、失礼します。ここ補助椅子をまず使ってつま先寝てる状態。はい、で、はい、いきます。はい、寝てますね、これね。で、はい、こうやって、はい、つま先が寝た状態から開いていきます。おお、かなり辛いですね、これは。つま先を必ず寝かしとく。はい、はい、いかがでしょうか。で、もう限界になるとやっぱつま先がこう立っていっちゃう。はい、でも寝かしとく、寝かしとく意識。そうすると腰がこう前に行ってる状態ですよね。こう極端なこと言うと、こう腰が前にこう行ってます。はい、でもこれでもダメですね。はい、だからこのもうまあ、ではい、で、僕が痛い場合はこのように片方を立って片方寝かせるっていうか、はい、つま先、はい、で、この状態でちょっとストレッチ、はい、左右に振る、はい、体を、はい、体を左右に振る。で、結構自分が思ってるより限界まで行ってあげる。はい、はい、で、このもう結構きついなっていう位置でしっかり開いて上下、はい、左右です。はい、まずは左右、はい、で、上下、はい、こういうことですね。上下、はい、で、まあ、後ろもなるべく転ばない程度、はい、はい、もう一回いきます。はい、ちょっとまだ悔しいですね。もうちょいこっち、はい、で、椅子用意して、はい、いきます。ここでまた足、つま先開くより閉じてる、はい、こっちの方が非常につらい。はい、で、ここで、はい、いきます。つま先閉じた状態から開く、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 は
はい、もうやっぱ結構きついですね。できつくなったらつま先を立てる。はい、落ちた。はい、落ち。おーし、はい、このまあ動く丸い滑りですよ。今度は前ですね。つま先寝た状態で前、股をこう開いていく。あとも開く。でまた本当は、はいはいはい、この感じ。はいで、はい、本来であればこの状態から後ろで握手、後ろで握手、はい、後ろで握手、もうちょい後ろで握手、はい、もうちょい後ろで握手、はい、できました。はい、もうちょい後ろで握手、後ろで握手、はい、こんな感じ。はい、逆いきます。はい、こうやって後ろで握手、後ろで握手、はい、手を後ろで握手、しっかりと後ろで握手、後ろで握手、後ろで、はい、届きました。後ろで握手、はい、こんな感じ。はい、後ろで握手、はい、こんな感じ。はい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 、また開く。はいはい、これ補助椅子なしの状態でいけるのが一番いいですね。はいはい、でこれどんな感じか、はい、この椅子片方でいきます。はい、この片方の椅子でもできます。椅子が1個の場合でも、はい、椅子が1つの場合でもこのように手を使って開く。はい、こういう感じですね。はい、椅子が1個でも大丈夫。こういう椅子だと仮定して、はい、仮定したらこのまま開く。足、つま先、閉じる。はい、閉じた状態と立てた状態。立てた状態で行く。はい、この感じ。はい、掴んで、反対も、このようにつま先を立てた状態と寝た状態。立てた状態と寝た状態。はい、まずは立てた状態で、このまま行く。はい、このまま行く。はい、このままいく。はい、こんな感じで、つま先今度は寝た状態、寝た状態で行くのが非常に辛い。はい、寝た状態、もう一回いきます。寝た状態で、はい、これだと全然開けてないんですけど、この状態で後ろでこうやって握手ですね。はい、こういう感じ、こういう感じ。あとは開いて5つで開いていく。つま先寝た状態です、これ。そうすると腰が入ってます、これ。はい。で、反対いきます。はい。もう一回。腰を、はい、入れた状態で、つま先寝てる状態で、こっちか。はい。どんどん開いていく。つま先寝てます。で、さらにここで、ほら、こうやって、ね、後ろで握手、後ろで握手、はい、ほらこんな感じ、はい、こんな感じね。はい、ほらこんな感じで、このままつま先閉じたまま開いていく。はい、こんな感じ、はい、こんな感じ、はい、でこのままベタッといけるのが一番いいんですね。はい、こんな感じ。はい、で椅子1個でも結構効率よく、こう椅子を一個うまく前と後ろで使い分け、つま先を寝かせるバージョンとつま先を立てるバージョン、はい、寝かせるバージョン、こういうことね。はい、でやると椅子一個でも非常に、はい、開いていきます。2個の方ががっつりいけるのかなとは思います。はい、でも1個でもしっかりと閉じ開いたら、つま先立ってるんですけど、
自分でこの手でこうやって押してあげたりとか、はい、するとどんどん柔らかくなります。はい、はい、椅子1個の場合はもう非常に便利で、もうこれガンガンいけば OK なだけなんで、椅子1個の場合は便利です。よいしょ。はい、で、はい、椅子2個ならこのまま足、つま先閉じてようが、はい、閉じてようが開いてようが、あとは開くだけ、ほら、置いて、で閉じて開いて、腰がこう入るのと、これ入ってる状態ですね。つま先寝てます。入ってるのと、はい、つま先を立てると、はい、腰が立つ。はい、こう寝るっていうから入ってる、これは入ってる、しかも腰寝てます。はい、でこれが腰が立った状態ってこういうことですよね。はい、腰が立つ。はい、でこのまま開く。はい、この腰の位置ポイントになります。はい、つま先を寝かすとこうなる。はい、なんか寝かしたまま180度開脚いけるのが一番いい。はい、はい、で立つ、腰が立つ、こういうこと、いてて、もうちょい広く広がりやすい。はい、はい、はい、で補助輪なしでいける、これがなしの方がいい。はい、後ろでちゃんと握手、ちゃんとこのように握手。はい、いきます、せーの、よいしょ、ほら握手、もう一回せーの、ほら握手。はい、逆いきます。はい、逆も、はい、こうやってしっかりと反対で握手。はい、しっかり反対で握手。はい、このようにやってあげると、はい、非常にいいですね。で左右にしっかり振ってあげる、上下左右ですね。はい、このままぐーっと、はい、結構自分の力でしっかりとこうやったらぐーっと、はい、痛いとか気持ちいいじゃなくて、もっとグーッと、はい、もう一丁グーッと、片方ずつでもいい、これを思いっきりグーッと引っ張る、おりゃー、そうするとこういうとことかいろんなとこが伸びます。はい、ね、逆も一緒、グーッと引っ張る、こうやって、おりゃー、そうすれば結構さらに違うところも伸ばせる。今こうやってると、こういうとことか伸びる。はい、はい、これ全部がいろんなところがこう柔らかくないと、多分180度開脚って不可能なんだと思います。はい、ここだけ柔らかいなんて多分体の仕組みがおかしくなっちゃうんだと思うんで、こういろんなところをしっかりと伸ばしながら180度開脚目指していくといけると思います。今7日目です。7日でこんな感じ、もうちょいで180度開脚、はい、頑張れと、はい、日々毎日ね、お風呂上がりとかに共にやっていただけると、はい、どんどんこう柔らかくなっていきますんで、はい、参考にしていただけると。でこれ最後ストレッチ終わった後に、おー、いてーってなるぐらい、はい、はい、なるぐらい、はい、なるぐらい、はい、こうポキってなったりとか、腰がこう落ちたりするんで、最後にはい、やったら、はい、腰を落としてあげる。はい、これちょっと、はい、すいません。はい、これでしっかりとこうやったら、本当にこう今落ちました。はい、しっかりとこう落として肩入れと、はい、するとここポキンと落ちる。これは気持ちいいですね。はい、やっぱり最後に。あとは僕はこうやって椅子1個にして、こうやって思いっきり開くじゃないですか、こうやって、ね、椅子、足、つま先、寝てようが立ってようがまあいいんですけど、でそしたらこのまま、ね、まあ、つま先寝てる、うん、このままグーってこうこう、なんていうんですかね、このまま正面に足を持ってくるっていうか、こうぐーっと、あ、背中こう向けてあげて、ぐーっと持ってくると、コチンと、はい、落ちます。はい、しっかりこう最後股を落としてあげるっていうか、
股を抜いてあげるっていうのがここにポンポン切って、はい、いろんな抜き方がありますよ、こうやって、はい、やってあげると最後気持ちよく終わります。おお、今落ちました。グーッと力で押してあげてもいい。それでさらにこうパカッとこう開いていきます。はい、ぜひですね180度開脚、はい、目指してる方とかやっていきたい方なんか参考にしてみてください。ご視聴いただきありがとうございます。ぜひですねチャンネル登録よろしくお願いします。イエーイのイエーイ。はい、共にでね180度開脚できたらいいし、できない方なんかは参考にしていただいて、ちょっとでも何か取り入れていただいたりとか、まあ、日頃ね地道なこうちょっと別に椅子があろうがなかろうが自分の中でこうやってストレッチ、これ一人でだってできますよ。はい、こう椅子もなくてもこうやってつま先今寝てる状態でこうパタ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 やっていけばどんどん強制的に落ちていく。こうやって、はい、こうやって、こうやって、はい、まあ椅子があった方が安心と安全ですけど、はい、椅子がなくてもはいできます。はい、はい、こうこうしてほら、そうさっきみたいにこう足開いて椅子離脱して手開いて反対パタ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 、はい、こんな感じで、この状態から足をこう正面に持ってくると腰が落ちる。これでつま先がちょっと立ったり寝たりするんですけど、最終的にはちょっとつま先立ちながら、はいはいはい、こんな感じ。そうすると抜ける。はい、はい、ありがとうございます。ぜひですね180度開脚参考にしてみてください。イエイのイエイ。ありがとうございます。イエイのイエイ。